慌ただしく過ぎていく時の波にふと足元をすくわれそうになった時、必ず紐解く本があります。その本にはある女性の人生が描かれています。どこにでもあるごく普通の人生。でも本の中の彼女に出会うと、心の湖に波紋が幾重にも広がるように、ゆっくりと優しい言葉が満ちていきます。今日はどんな彼女に会えるでしょうか。サウンドライブラリー、世界に一つだけの本。朗読は私木村多江がお送りいたします。私の名前は月原かな子。旅行会社に勤めている。私は今遊園地にいる。隣には朝倉忠信さん、そして娘さんのかな子ちゃん。私はかな子ちゃんの小さな手をつかんでジェットコースター乗り場に並んでいる。汗ばむほどの気温。日差しは5月とは思えない。かな子がジェットコースターに乗りたいなんて初めてだな。朝倉さんが額の汗を拭いながら言う。迷子になったかな子ちゃんをたまたま私が見つけたことで知り合った朝倉さん親子。朝倉さんは小説家で、かつて結婚していた。かな子ちゃんの名前は私と同じ漢字。彼女は生まれた時から一言も言葉を発していない。こうして3人で出かけるのは初めてだった。よかったら遊園地に行きませんか、かな子と。っていうか、かな子が月原さんと行きたいって聞かないんですよ。かな子を出しに使ってるようで気が引けますが、僕も会いたいですし。通っているフィットネスクラブのプールサイドでそう言われた。はいどうも、絶叫ジェットコースターサンダーボルト2800にようこそ。いきなり係員の若者に声をかけられ、テンションが高い。お嬢ちゃん、絶叫ジェットコースターサンダーボルト2800に来てくれてありがとうね。あ、お父さんとそれからお母さん。金髪の若者は私を見る。ごめんなさい、身長制限がありまして残念ながらお嬢ちゃんは。僕が抱っこして乗りますが、朝倉さんはそう言ったけれど、ごめんなさい、この絶叫ジェットコースターサンダーボルト2800のルールでして、お嬢ちゃんごめんね。ほんとお詫びにこれあげる。絶叫ジェットコースターサンダーボルト2800特製の絶叫ジェットコースターサンダーボルト2800キャンディーだよ。はい。かな子ちゃんはそのキャンディーを受け取らず、日差しの方に歩き出した。かな子ちゃんを真ん中に3人で手をつないで歩く。3つの影がつながって見える。なんだろうね、
2800って。突然朝倉さんが言った。え？ああ、さっきのジェットコースター。ああ、確かに何度も連呼してた。2800。長さは 2.8 キロもないし、2800年っていうほど未来型のフォルムでもないし、2800馬力。違うな。2800。なんだろうな。一生懸命考える朝倉さんが妙におかしくて、かなこちゃんと顔を見合わせて笑った。こういう時、本当に不思議なのだけれど、かなこちゃんと私は感性が近いのか、必ず顔を見合わせる。さっきキャンディー受け取らなかったの。なんかかっこよかったよ。私が言うと、かなこちゃんは少し照れてうつむいた。普段は大人びて見えるけれど、こういう時幼さが宿る。ああ、かっこよかった。お父さんもそう思った。かなこちゃんの顔が赤くなった。私たちはお腹が空いたのでレストランに向かっていた。何より喉が渇いた。フードコートは混み合っていたけれど、なんとか席を確保できた。私とかなこちゃんが席で待ち、朝倉さんが食べ物と飲み物を買ってきてくれた。私とかなこちゃんがオレンジジュースをストローで一すすりしたとき、事件は起きた。ちゃんと食べなさい。ガシャンとプラスチックの食器が落ちる音がした。音の行方を探ると、髪を振り乱したお母さんらしき女性が小さな男の子に怒っている。男の子は大きな声で泣き始めた。そしてお母さんは男の子の頬を叩いた。フードコートは静寂に包まれる。一瞬泣き止んだ男の子は再び、今度はさらに大きな声で泣いた。お母さんがまた叩こうとすると、怯えたように顔を伏せる。ちゃんと食べないと承知しないよ。お母さんの怒りは収まる気配がない。ガタンと音がした。いきなりかなこちゃんは立ち上がり、男の子のそばに行った。慌てて追いかける朝倉さんと私。お母さんは、何？あんた誰？と聞く。かなこちゃんは何も言わず、お母さんをじっと見ていた。ああ、すみません。うちの娘が。朝倉さんはそう言って、かなこちゃんの手を取った。関係ないでしょ。向こう行ってて。お母さんが言う。私もかなこちゃんの手を取った。頼んだハンバーガーと飲み物を手にして、私たちはフードコートを後にした。見ると、かなこちゃんは泣いていた。
私はどうしていいかわからず、思わず抱きしめた。何も言わず、ただ抱きしめた。抱き返す小さな力を感じた。かな子ちゃんを抱きしめる私を朝倉さんが抱きしめた。泣かないで、かな子ちゃん。泣かないで。私が言うと、彼女は小さくうなずいた。私たちの影は大きな蓮の花のようだった。サウンドライブラリー、世界に一つだけの本。作北坂雅人、演出広島聡、朗読は私木村多江でお送りいたしました。